こんにちは、増田です。今回は、そういえば増田は昔エコデザインという言葉をよく使ってたよね。あれはどうしちゃったのっていうそういうことについてお話したいと思うんですけども、確かにエコデザインっていうのをよく言ってました。1997年にデルフト工科大学オランダのですね、そこで書かれた本の中にエコデザインっていうのはタイトルで使われてるんですね。その頃から、世の中では市民権を得てきたそういう考え方なんですけども、でそれ以来ですね、2000年21世紀に入る前後だいぶ動きがあって、環境を配慮した製品設計、を中心としてですね、技術改革がどんどん行われたわけですけども、その中でエコデザインっていうのは随分使われたんですね。日本でもいわゆる工業製品の設計の基本要件の中に環境配慮、環境負荷低減っていうのは入ってますから、今日本で作られる、少なくとも、きちんとしたところで設計され作られているものは基本的には全てエコデザインというふうに考えていいんですね。でそれが、2000年に入ってですね、だいぶ世の中にも定着してきて、物を買うときに環境配慮がされてるかな、されてるものを買った方がいいよ、それを使う方がいいんだよっていうことはだんだん世の中に広まってきて、で現にそれを推し進めたのは効率なんですね。つまりエコデザインされたものを買うと電気が消費量が少なくて済むとか、ガソリンが少なくて済むとかいうことがいろいろあるので、経済的にも得があるし、ならそっちを買おうというモチベーションにつながりますから。ところがですね、2000年過ぎてしばらくするといろいろ気になることが出てきて、それは、環境配慮された製品が出てくれば出てくるほどそれが売れていくんですけども、日本の中でいろいろ計算しても、環境そのものが良くなっているということはないということが分かってきます。そうすると一体これは何をしてるんだろうということになるんですね。物を作る時に環境のことを考えるというのはこれはもうマストですから、当然そういう意味ではエコデザインなんですけれども、それだけではですね、どうも市場はうまい方向に動かないと。それでじゃあどうするかという時にそのサステナビリティという概念が、登場するんですね。例えば石鹸を考えてみたいと思うんですけども、世の中にいろんな石鹸が出回っていて、でその石鹸を作るにあたって例えばその石鹸が入ってるボトルがですね、どのくらいのプラスチックを使うのかとか、でそれを使い終わったらそれを捨ててしまうのかとか、詰め替え式にするのか、そういうことも、エコデザインとしてあるわけですね。あるいはそこで使っている原材料がですね、どういう油脂からできているのかとか、それは健康にとってあるいはそれは流された先で河川に環境的な影響を与えないかとか、いろんなことが要素とありますが、ところがですね、それが例えば、ある植物油を使うために東南アジアのどっかの国で大量に油を摂取すると。でそのことによって、大きな産業が成立しますから、世界中の需要を満たすために広大な敷地を熱帯雨林を伐採してですね、パームヤシを育てるとか、それによって、全く生態系が変わってしまってオランウータンが壊滅的な、打撃を被るとかですね、いろんなことが起きてくる。でそこまで、考えてますかということ、あるいはですね、例えばそれによってある種の新しい産業が起きてくるんだけども、そこで育ってくる巨大な資本というものが現地の産業にとってあるいは社会にとってですね、いい方向に動いてるのかどうか、でそこで使われている労働者たちがちゃんとした賃金を払われているのかどうか、あるいはさまざまな条件がですね重なって貧困層が増えてるんじゃないかとか、あるいは紛争の種になってるんじゃないかということまでつながってくるわけですね。それはもうダイレクトにつながってる出来事ですから、問題はどこまで考えるかっていうことなんですね。でサステナビリティっていうのはそこまでどんどん考えていくということになります。なぜならば、サステナビリティっていうのは、単純にその製品のことだけではなくて、それが社会にもたらすインパクトであったり、
あるいは、SDGs という言葉ありますけれども、そこにもらえているいろんな要素を考えていけば、例えば労働条件だとか、いろんなことが入ってくるんですね。もう考えていくとキリがないんだけど、実はそれに目をつぶっていたために、いろんな問題が無視されてきた。そうすると最近では、サステナビリティの中でも、特にエシカルという言葉を使って、エシカルコンサンプションとかエシカルデザインというような言い方をしたりします。でこれは環境配慮ということはもちろんなんだけど、環境の先にあることですね。その環境に配慮してものを作ることによって、さっきも言いましたけど、いろんなことが影響してくることに対して一体どう対処したらいいのかということで、例えば私は石鹸をですね、使う時にシリアで作られているアレッポの石鹸をずっと使ってるんですね。これはすごくいい石鹸で、もう1,000年以上昔から同じやり方で、ローレルの油とオリーブの油を使って、作ってる石鹸なんですけども、とてもいい石鹸です。でそれをずっと使ったんだけど、ある時テレビのニュースを見ててですね、気づくんですが、アレッポっていうのはいわゆる IS のですね、拠点なわけですよね。そうすると彼らが、非常に過激なテロ行為をするわけですけれども、その時にアレッポの石鹸を僕らが使ってるということはどう関係していくんだろう、気になるわけですね。例えば私が、結構高い石鹸ですから1個900円とかする石鹸を買います。でそれが、それを作ってるアレッポに、行くばっかのもちろん利益をもたらすわけですけども、それが IS の軍資金になっているとするとですね、私が何気なく毎日毎日使っている石鹸を使えば使うほど、そこで、武器が、それで購入され、多くの市民が殺されているとかです、そういうことにつながってんじゃないかって思い始めるんですね。そうすると気になってしょうがないわけです。そこでどうするか。でエシカルデザインをする側に立ってみるとですね、逆に、例えばこういういい石鹸だからこれをたくさん日本で売りたいんだ、だから、そのパッケージをなんか魅力的なものにしてほしいとか、ネーミングをつけたいとか、あるいはパンフレットを作りたいとか CM を作りたいとかですね、いろんなことをデザインが絡んでくるんですね。でそれに「はいはい」って応じてしまうとですね、その結果どうなっていることかに対して責任が取れないっていうことが出てきます。じゃあどうするのかという話なんですね。でこれはですね、私の場合には端的に言って徹底的に調べてみたんですね。で電話を駆け回って、いろんな人に話を聞き、そして、いくつかの情報源から得た情報によって、たまたま私が使ってた石鹸に関して言えばシリアを追われて難民としてトルコに渡った人がトルコで全く新しい、商売というか、製造を始めていると。で作り方は同じなんだけど、そこでなんとか作っているものが日本に、渡ってきているということが分かりました。であればですね、それを使うことによって彼らを元気づける、彼らが生きていく、新しくそこで生きていくためのベースを作ることに貢献できるということになるわけですから、でもし誰かがデザインをするんであればですね、そのことをちゃんときちんとコミュニケーションして、商品の価値を謳っていくということにつながるわけですね。なので、サステナビリティっていうのはいわゆる製品のフィジカルな要素だけではなくてですね、それがそれにまつわるいろんな社会的な状況というものを関わっているわけで、そのことまできちんと把握していこうと、で判断をし、で、サステナブルな社会を作っていくための道筋に沿ったものづくりをしていくということにつながっていくということになるわけです。ですから筋道がきちんと通ってるわけですけれども、進めば進むほどですね、単純な環境負荷のことを計算して作っていた時代からすると要素が複雑になってくるんですね。で、場合によっては多少なんていうのかな、主観的なというか多様性みたいなことも含まれてきますから、そう単純ではないんだけど、
でもそのことをきちっと議論し判断し、でデザインに生かしていくということをしていかないとですね、やっぱり我々は責任を持った仕事ができないじゃないかというふうに思うんですね。で、こういう機会です。今社会がちょっと停滞してですね次にどうしようかって考えている時ですから、ちょうどいいので我々はもう一度僕たちがやってきたことを振り返って、でこれからどうするかを検討していく、そういう時あるし、そういう時間として活用できたらなというふうに思うんですね。ゆっくり考えましょう。以上です。ありがとうございますだ。